3匹釣ってっから釣れる気が全然しねえや。逆でしょ。逆でしょ。3匹釣ってるから釣れる気しかしねえや。いやもうだってもう俺の上限超えてるもん。おお、4枚目じゃん。ほほー、膝打った。タイじゃねえな。まだね60メーターまで180メーターぐらいでかけてる。多分ねうっかりカサゴかなんかだと思う。タイやないかい。タイやないかい。タイやないかい。タイに行ってますよ。